皆さん、こんにちは。ブロガーの草子です。2021年4月3日の地震情報ですけれども、今日はですね、宮城県沖で2回、それから福島県沖で1度ということで、いまだにですね、東北沖の地震が多いという状況が続いております。で、4月3日ですけれども、宮城県沖が2回、それから福島県沖が1回ということで、東北沖で3回起きてます。それからですね、4月2日はなかったんですね。4月2日はですね、なぜか内陸の地震ばかりが起きていて、ちょっと珍しいなという震源ばかりでした。一方、4月1日はですね、宮城県沖で3回、それから青森県東方沖で1回ということで、4月1日は4回も東北沖で起きております。ただですね、3月20日に宮城県沖で大きな地震があって、政府の地震委員会がですね、異例のですね、この1週間、さらに大きな地震が起きるかもしれないと言ったにもかかわらず、起きなかったんですよね。で、起きなくて、ずいぶん余震、余震という言い方はちょっと誤解があるとは思うんですけれども、そんなに宮城県沖、大きなものがあってから、そんなに起きてなかったんですけれども、4月1日、それから4月3日という形で起きております。ただ東北沖はですね、もう非常に多いんです。もう1日3回とかあって当たり前みたいな感じにはなってはおりますけれども、去年、2020年の12月から、青森東方沖、それから岩手東方沖、そして2月に福島県沖、そして3月に宮城県沖ということで、立て続けに、起きているので、引き続き注意かなというところです。というところで、東北沖、それから北海道東北沖ですね、あまりこれ言われてないんですけれども、かなりですね、今一番危険があると言われているのは北海道東北沖ではないかなっていうような、ニュースが結構目にします。北海道東北沖ですね、根室、釧路、十勝、あたりですけれども、あとは東北沖ですね、福島県沖よりもさらに北、宮城、それから岩手、青森、この辺りは引き続き注意かなと思いますけれども、4月2日にですね、結構内陸の珍しい震源の地震なんかも起きておりまして、あとはつい先日は長野県北部で何度か地震があったっていうようなこともあるので、突発的にですね、海の地震ではなくて内陸の地震がどこかで起きる可能性もあるので、引き続き、十分にですね、地震の備えをしていただきたいなというふうに思います。